はい、どうも、ジンです。シビ予選、知ってますか？はい、ということで、ちょっとですね、今、ロコポイントの方で、シビ予選のね、会場に来ております。今日僕ね、愛知県のシビ予選、出場します。はい、災害級のね、ちょっと低気圧というか、まあ前線、ちょっと被害がね、愛知県ありましたが、なんとかね、開催に至っております。はい、他県の、ね、方とかニュースで多分ちょっと見てる方いるかと思いますけど、はい、かなりね、すごい、被害でした。今僕も海来るのにね、かなり車こう路肩に置いてあったりとか、水没してこう川に落ちてたりもしたんで、はい、被害はねちょっと甚大かなって感じがします。はい、まあ、波はですね、本日ちょっとありすぎなぐらいの、シビ予選にしてはねもう最高なんですけど、はい、とりあえずこんな感じで、シビ予選開催できそうです。僕朝一のヒートシニアね、シニアクラスなので、朝一のヒートから僕シード持ってませんので、ラウンド1から出場という形で、ちょっとやっていきたいと思います。はい、風がねちょっとオフショアが強いんで、今ですねちょっとこの見晴らし台のところからね波見てるんですけど、もうアウトサイドからねバコバコ割れてるんですよ。まあ、オフショア強いんですけど、まあ、ここをちょっと僕苦い思い出のカーボン折った横ポイントなので、ちょっとカーボンで行くのちょっと怖いんですけど、まあこの日のために、板用意してきてもらったんで、もう使って、勝ちに行きたいと思います。はい、ということで、7時ぐらいから僕の出番なんで、ちょっとスタンバイします。はい、三浦さんです。ちょっと今日頑張って代表で選ばれましょう。すごくないですか？ちょっと持ってみます。どうですか？いいケース。すごくないですか？でもこれで風に強いですからね、オフショア。なんか B ポイント5人ぐらいいません？あ、次の人が入ってんだ。はい、ついにねファーストラウンドスタートします。もうねゼッケンもらった段階で5分前で、5分前ゲッティングなんで、もうゲッティングしていいんですけど、まだロコのビーチ真ん中歩いてます。はい、もう準備体操せずにこのままもうゲッティングアウトですね。え、10分ヒート15分じゃなかった？残り時間5分だね。残り時間5分でゲッティングアウトですね。だからあと5分でゲッティングアウトですね。はい、すいません、ちょっと間違えました。はい、じゃあちょっと集中して行ってきます。 Hello everyone。 どうっすか、波？超いい波。マジ？じゃあそこのライトさっきやばくなかった？あそこ超ねえ。さあ今ロコポイントちょうど正面来たんですけど、むちゃくちゃ波がいいんですけど、これ支部予選やばすぎですよ。まあいつものね僕がやってるロコよりもザデイではないんですけど、まあでもある意味ザデイですよね、このシチュエーションで。これはさあちょっと気合入れてやってきます。ともちゃんがね、今も僕のヒートギリギリで来てくれて。ギリギリじゃないよ、ちゃんと見てたよ。見てたんだけど、あのレフト、あの白、あれなんか調子ありそうな白いるなと思ったら、いや、よく見たら黒じゃんね、板が。あれが噂のカーボン？あれが噂のカーボン？カーボンだからみたいな。じゃああいつかと。彼だと思って見てたけど、あ、やばいな、これ。ブーなった瞬間、あれちょっと俺がざわついちゃう。マジで言わして、うん、マジで言わしてほしいのが、うん、あの2発はカーボンだから2発当たって入ったから。いや俺それを聞けてよかったわ、
間違いない。あれだ、PU だったらガチで一発ズボッとった。体がガチガチだった。もういいよ、みんなで。なんで鎌田さん、ありがとう。大会っていいね。いい、違う違う、ここがいい。やっぱサーファーズダインのメンバーって、うんうん、首川すげえもんっていうか、あれ落ちたんじゃないのって言って這い上がってくる感じ。そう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 。でもよかった。いや、とりあえず、ね、ありがとうございました。はい、じゃあラウンド2見ます、うん。あれ僕、ジンは、うん、マジか。シニアの4、シニアの4、シニアの4、まだまだだよ。まだまだじゃん、あと2つ。え、なんで俺好きじゃない。もうマジめっちゃ急い、マジめっちゃ急いだ今俺。そうだいや、マジ焦った。これ言いたいじゃん、騙されたって言って。騙されたわ、ほんと騙してません。俺間違えた。じゃ、だからおかしいじゃん。そうだね、いつもそんなことないのに。ない。あれ負けるかも。帽子かぶっても良くなったしさ。あ、そうなんだ。うん、もしかしたらさ、もう GoPro 加えてもいいかもしれん。そうだ、あれ OK。 需要ある。これ需要ある。ちょっとちょっとまさくんね、不参加ですけど、ちょっとまさくんの分ね、パワーもらって NSA をぶっ壊す。ジンです。まさくんパワーもらってきたで。じゃあラウンド2いってきます。発表します、うん、俺の順位、うん、おめでとう。ズバ抜けで1位。ちょっと噛んだ今。ズバ抜けで1位。ちょっと噛んだ瞬間。1番だと思います。あのね、一発目がまあまあ良かったね。あ、一本目が、一本目っていうか、一本目、二本目か。あ、二本目の一発目、あの最後、あれがやっぱカーボンだね。でしょう、うん、とりあえず2位で通過しました。上がれたんでよかったっす。はい、ということで今ですね、ラウンド2上がりました。とりあえずね、はい、まあ、2位だったんですけど、まあ、一応適応のということで自分には勝てました。はい、はい、なのでまあ自分のやるべきことはやりましたんで、まあ、とりあえず2位で通過ということで、で次はラウンド3ね、クォーターファイナルということで、次のラウンド上がれば全日本の切符ゲットということで、ここが正念場なんで、はい、もう確実に取っていきたいと思います、はい、次はヒート3 B ポイントでやってたんですけど、次は堤防じゃなくて、管理棟前ぐらいの、A ポイントでやります、はい、波はね変わっちゃうんですけど、もう運試しじゃないかって言われてるんで、ほぼほぼ頑張っていきたいと思います。 NSA をぶっ壊す。
さ、ちょっと大ちゃんの真似してスプリングで来ました。そろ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 ラウンド3クォーターファイナルですね。これでちょっと決まるんで、ちょっと行ってきます。ここからジャッジは見てたんですけどね、マジで腹が立ってます。はい、ということでちょっとですね、もう今から次ラウンド3です。ちょっといろいろありまして、ウェイティングとかちょっと、ヒートのやり直しとかありまして、少しね僕も気が動転してたんですけれども、まあ、無事シニアラウンド3、始めるということで、もう次のヒートからね、もうスタンバイしております。まあ、ちょっとこれについてはね、また後ほどいろいろ話そうかなと思ってるんですけど、まあ、かなり僕も自分の心の中ね、まあ、素直な気持ちで言うと、まあ、めちゃくちゃ心外だし、まあ、信頼していた NSA にね、しかもジャッジにね、なんかこう期待をというか僕の信頼をねもうなくしたかなと思います。はい、とりあえずヒートのやり直しが行われて、結果がね、またラウンド3のメンバーが変わって、そのヒートをやり直すという形です。はい、まあ、何やともあれ、いろんな条件が変わっているこのね渋予選なんですけど、まあ、自分のメンタルね、適応の精神でやっていくんですけれども、まあ、こういったトラブルもね試合ならではのものかなと思いますけれども、まあ、とにかく目の前の波乗ってサーフィンするのみです。はい、やってみます。はい、ということでちょっとだいぶねオフショア風弱まって、今から A ポイントでサーフィンしていきます。結構みんな乗るんで、決めれたら、おお、今の決めたらやばい。いや、今回は決めた、ちゃんと稲見乗って決めた人が勝ちますね。全員乗ってくるんで、自分のできること100やるだけですね。ここで勝ちます。ここなんで正念場、何のためのラウンド1ラウンド2なんだ、このためです。はい、お疲れ様でした。渋予選終わりました。はい、まあ皆さんね、もう結果は分かっていると思うんですけれども、私はね渋予選敗退ということで、ここでねもう全日本への道は、終わりました。はい、まあ、少しですねこう自分の気持ち的にもすっきりした、印象もあります。まあ、もちろんねその全日本に行くってことも大事なんですけど、その手前の段階の渋予選でね勝つってことも重要なので、まあ、今回ちょっとね負けてしまいましたけど、まあ、全日本はね毎年毎年ありますので、また次の来年目指してね、頑張っていきたいなと思ってます。まあ、範囲としましては、まあ、自分の中でいろいろ何個かあるんですけど、まあ、単純にラウンド3での範囲は、まあ、いい波を待ちすぎたなというのがありましたね。やっぱり待つっていういい波に乗るっていうところにフォーカスしすぎて、まあスコアリングだったりとかね、まあ、自分のサーフィンをしようしようっていう、まあ、いい波に乗ってサーフィンをしようっていう意識が強すぎたかなっていうのは、まあ、自分の中でありました。まあ、もちろんねアウトに出てしまうカレントだったりっていうのもね影響もあったりはしたんですけど、まあ、その中でね、まあ、自分のパフォーマンスをするっていうところよりも、まあ、いい波に乗るっていうところにねちょっとフォーカスしすぎちゃったかなっていう感じはしましたね。はい、まあ、かなりねこう、まあ、動画でも煽ってね、
僕自身もこうやってましたから、まあ、今回全日本に行けないっていうのはね、まあ、ちょっと僕の YouTube 的にもすごい損失なんですけれども、まあでもその中でもね、まあ、これは僕が全力でやった結果なので、まあ、これも含めて、まあ、サーフィンの大会、ね、楽しさ悔しさ両方セットでありますから、まあ、そこをね皆さんに感じてもらえればと思います。まあ、ちょっと当分ですね試合コンテストっていうのはちょっとないんですけれども、まあ8月の末にですね、刺身というねフィッシュのイベントまた今年もやりたいと思ってますので、まあ、そちらの方もね今回 YouTube にどんどんね上げてきますので、まあ、皆さん興味ある方はね全国から、参加していただきたいなと思っております。はい、とりあえず僕は疲れましたので、はい、久しぶりのね渋予選、まあ、こんなにも疲れるかっていうぐらい疲れましたので、はい、まあ、被害もねちょっと被害もありましたから、その点もね、まあ、皆さん心配していただいてるかなと思いますけれども、まあ一応サーフポイント、まあまた今後ちょっともし動画にしてあげれば皆さんにご紹介したいなと思いますけど、すごいね壊滅的なポイントももちろんありますので、まあ、今回試合を行った6ポイントはね、まあこれといったこう影響はなかったんですけど、他のポイント豊橋のポイントとかねもうすごい壊滅的なところもありますから、まあ、今後がちょっと心配なところもあるんですけれども、まあ、あとは他の、ね、お店の子たちの結果は、まあ、ジョージそして沙織含めて、予選敗退という結果になりましたので、うちのお店からの、ね、参加全日本への参加は、ね、0人ということになりました。はい、ただね愛知として見れば今回選ばれた、人たちがね、頑張ってくれますから、そこは応援しつつね、全日本で戦ってくれという思いはね託しましたんで、代表の選手たち頑張ってくださいということで、皆さんサーフィンいってらっしゃい。 NSA をぶっ壊す。ありがとうございました。